あ、おはようございます。星野源のオールナイトニッポン。どうもおはよう。星野源です。いやー、月曜日なんでしょ今。そうなんですよね。で、深夜なんでしょ、深夜1時なんでしょ。いいですか皆さん、今朝です、眠いです。これ初めてですよこの感覚。今回ちょっと僕のちょっと仕事の都合がありまして、初めて録音放送なんですよ。なので普段は深夜、僕の大好きな時間帯深夜にやってるんですけど、実際今ね録音これ今してるのはめちゃめちゃ外明るい時間にやってます。でこんな時間に日本放送来たことないよっていう時間にやっててですね、これでもなんか気持ちいいですね。このちょっと日がこう窓から入ってきて明るい中でこの放送をねやるというのはかなり新鮮です。なんで今僕いつもねホット蜂蜜ドリンクを用意してね、喉を守りながら、まあ今日も蜂蜜ドリンクあるんですけど、今日はモーニングコーヒーをね、コーヒーを用意していただいて、これいいね、苦い。いや本当に僕はねこれどうなんだろう、みんな今これ聞いてるみんなどんな気持ちになるんだろうね。やっぱりこう生じゃないのかって気持ちになるのかな。いやそんなことないと思う。みんなの力があればねこれ生になるから。ツイッターとかでこれきっと実況とかしてくれる人とかいるでしょ。でもすごい生の気持ちで実況してください。で定期的にやっぱ生っていいなーって今日みたいな生放送いいなーみたいな、そういう風にしてくれればこうやっぱ生っぽくなってくると思うんでね、よろしくお願いします。それでいつも来ない時間帯に日本放送来てるので、さっき廊下歩いてたら大竹しのぶさんにものすごく久しぶりにお会いしまして、あーげんちゃんなんです。で今日本放送のタイムテーブルあるでしょ。僕そのタイムテーブルリニューアルして全国で冊子として配ってたりするらしいんですけど、そのリニューアル第1号の表紙を僕やらせていただきまして、それがねポスターみたいになってるのよ、開くと。それがエレベーターに貼ってあるの。でそれをちょうどしのぶさんが見ててくれて、でエレベーター降りてきたことで僕会ったんですけど、ああしのぶさんとか、もう何あれかっこいいじゃないって褒めてくれて、すごい嬉しかった。僕は助教師は二度抱かれたという舞台、松尾さんの舞台でですね共演させていただいて、そこからちょくちょくお会いしたりとかですね、ちょっと仲良くさせていただいておりまして、でも今日すごく久しぶりにお会いして、しのぶさんもしのぶさんの番組で僕の曲かけてくれたりして、非常にですね本当にお世話になってるんですけども、やっぱ嬉しいですね。方本当いつまでたっても可愛いですね。すごい本当に今日も可愛いと思って、可愛いと思いながら今スタジオに僕入りましたよ。なんでこれちょっと新鮮です、いろんな意味で。今日新鮮な気持ちでですねラジオできるのではないかと思っております。そして今夜は10月5日水曜日発売、明日ですよ、明日っていうか今日、もう日が明けたのでね、今10月4日になってますね。10月4日の火曜日にもなりましたけれども、10月4日火曜日が転着日ということで、全国のレコードショップでも買えますね、星野源のニューシングル、9枚目のシングル恋、ぜひ皆さん本当にもう楽曲もブックレットとかデザインも、初回限定版の DVD もものすごく内容の濃いですね、素晴らしいシングルになってます。ぜひ手に入れていただきたいんですが、その中に入っているコンティニューズという曲、このカップリングの中に入っている曲をですね宇宙初オンエアいたします。番組のどこかでかけますので、寝ずにリアルタイムでぜひ聴いていただきたいと思います。じゃあ今日もねこんなね時間帯ですから、気合を入れるためにですね、僕が高校生の時からもう通算2億回ぐらい聴いてるこの曲で幕を開けたいと思います。レイジアゲンストザマシンでボムトラック。
さあいよいよですね、皆さんに10月5日水曜日リリース、星野源の9枚目のシングル恋に収録されておりますコンティニューズ、お聞きいただきたいと思いますよね。もう今日発売ではありますがね、フラゲ日ではありますが、ちょっといち早くですね、僕の番組のみんなに聞いていただきたいなと思いまして、今日かけたいと思います。メール読みたいと思います。30代、兵庫県主婦、ゲゲゲのげんちゃんさん、もうすぐいよいよ新曲発売、すごくこの日を楽しみに生きてきました。今回一足早くコンティニューズ聴けるということで、嬉しくて嬉しくてありがとうございます。こちらこそありがとうございます。香川県高校生なおプリンさん、コンティニューズの発音やすごく楽しみです。これだけを楽しみに一週間頑張りました。ありがとう、早く聞きたいです。ありがとうございます。あるよね、もう本当それだけ楽しみで一週間生きれるみたいな、あるよね。そう言っていただけると非常にありがたいです。この曲ですね、スカパーリオ2016パラリンピック、放送テーマソングでした。この曲ね、本当に何だろう、結構ね前に作ったんですよ。もう4月ぐらい、結構前からですね、いろんな曲を書き溜めたりとかしてて、で、あのイエローダンサー、発売してからツアーやって、ツアーを終わった段階でですね、もう録音したいなと思って、いろんな曲を、で、全然あのシングルのリリース、実はですね、今年もう1枚だけっていうのがもう決まってて、もうそうしようって話にして、みんなで話し合って、なので今回はもう、今年はもう恋以外は何も出ないですけど、その時期はですね、きっと秋頃になるんじゃないかななんていう話にはなってて、きっとですね、シングルの直前に、作曲とかし始めると、なんだかいろいろバタバタしそうだし、なんかやだなぁとで、シングル決まってから作り始めるっていうのは、なんかちょっとプレッシャーになりそうだなと思って、で、イエローダンサーという作品がですね、本当にいろんな人に聞いてもらえて、ものすごい大ヒットしてくれて、きっとですね、緊張しちゃうんじゃないかと思ったので、そういう緊張を感じない時に、今俺がもう作りたい曲っていうのをですね、闇雲に作ってみようと。もうただただ何のタイアップも決まってない、ただ曲を作りたいという、そういう状況で2、3曲できたんです。その中の1曲がコンティニューズという曲で、で、この曲はイエローダンサーの、次に僕がやりたいことっていうもののエキスがギュッと詰まっている、曲です。で、この曲コンティニューズ、そしてその後にドリンキングダンス、シングルの2曲目に入っている曲ですけど、ドリンキングダンスができて、あとハローソングという AC ジャパンのですね、CM ソングになっている曲、その頃またできまして、で、あ、そうそう、それも言って、これも言っとかなきゃ、 AC ジャパンのそのハローソング、なんで今回入ってないのという、みんな思うのかもしれないんですけど、 AC って CM 流れてる間リリースじゃダメなんだって、あの発売しちゃダメなんだって、だから発売できないんですそれは もちろん俺たちすごい出したいんだけど、なんかそういう決まりになってるみたいで、昔は違ったらしいんですけど、最近はなんかそうらしくて、なので、まあいつかリリースすると思います。そんな感じでですね、あと、まあまだ未発表曲結構あるんですよ。で、そんなこともあって、コンティニューズはですね、僕のその時、イエローダンサーの次にやりたいと思っていたこと、そういうのがたくさん詰まっていて、そして僕が昔から大好きな細野晴臣さんの絵の気持ちというかですね、思いをですね、音にしたためまして、で、まず音だけできたんです。で、その後に、リオの、お話をいただいて、あ、この曲ちょっと合いそうだなということで、そこから、歌詞を書き始めたという感じでございます。この曲ですね、いろいろ、まあ、秘密というとあれですけど、面白い仕掛けがありますので、曲を聴いていただいた後にまたちょっといろいろと解説していこうと思います。さあみんな、ちょっといいかい、これ生放送ということだからものすごい反響すごくね、待ってるよ。なんていうの?これリアクションメールとか、打たなくていいけれども、もしね、実況とかやってる方がいましたら、くおーっと。やっぱ生放送で新曲聴くのはいいなと。そして感想をぜひどんどんですね、つぶやいたり、なんかいろんな友達に教えたり、ぜひしてください。そしてこれから書けるので、まあ、今お知らせしてください。よろしくお願いしますよ。ね。チェリーネーム、背番号19さん。
ゲン君やっぱりそうですよね。僕もそう思います。そうだろう。ありがとう。同じメールばっか来ますね。なんかいいですね、みんな。すごい、やっぱこう生放送っていうのはこういうリアクションメールがね大事ですから、これはねやっぱこうみんなで作ってるって感じがする。みんなで一緒に作るよね、ラジオって作るよね、本当にありがとう。これね、背番号19にはねステッカーをあげよう。これはステッカーをあげる。うん。さあ、じゃあみんなに声かけてくれたかな。みんな今日本放送にチューンしてくれたかな。うん。それじゃあ聞いてみましょう。10月5日、もう本日、まあ、10月4日フラゲ日、そして5日発曜日発売でございます、星野源9枚目のシングル恋、カップリングに収録されております。星野源の新曲、これもぜひ爆音で聞いていただきたいので、小さい声で曲紹介をします。星野源でコンティニュース。お送りしたのは私星野源、9枚目のシングル、10月5日水曜日リリースでございます恋の収録曲コンティニュースでした。いやー、いかがだったでしょうかね。えどうだ、じゃあリアクションメール来てますね、チェリーネーム背番号19さん、源くんやっぱりそうですよね。僕もそう思います。ありがとう。そう思ってくれたのか、ありがとう。どうだったかね、みんなね。ですね。いやー、この曲です、僕もね、すごい好きなんです。4月頃に作りまして。イエローダンサーでできた、イエローミュージックというものが、まあ、ありまして、それは僕、一番最初の成り立ちとしては、ブラックミュージックが大好きで。でもですね、ブラックミュージックっていうものは、例えば日本人がですね、いくら努力しても、本物にはなれないという、そういうものだというふうに制作中に気づいて、だったらもう自分たちの音楽、ちゃんとですね、日本人の良さというのは海外のいろんなものを取り入れて、自分たちのフィルターを通して、自分たちの音楽にできるという、それが日本人の面白さだと思うので、そういったイエローミュージック、自分たちの音楽、いろんなものに影響を受けながらも、自分の音楽というものをですね、やりたいという思いで、イエローミュージックというジャンルとですね、仮定して作った。それがイエローダンサーでございます。なんですけど、そこからさらにですね、僕が昔から大好きな、細野晴臣さん、そしてマーチン・デニーとかですね、エキゾチカ、あれですね、ハッピーエンド後、YMO 前の細野さんの作品たち、本当に大好きで、それこそサケロックの時から、ずっとですね、憧れ続けていて、その細野さんの影響でマリンバを始めて、マリンバの曲を作ったりとかいろいろしてましたけれども、今年の、いつ頃だったっけか、細野さんのですね、横浜中華街のライブ、に誘っていただいて、その時に、一緒に演奏させていただいたんですよ。マリンバ、そしてギターコーラスで。すんごい楽しくて、それこそ本当に高校生の時からずっと憧れていた人なので、テレビブロスの対談でずっと一緒にね、対談、何年もさせていただいておりますが、そういったライブの場で、共演させていただくっていうのがもうほぼ初めてで。一回だけクリスマスライブっていうものにほんのちょっとだけ出させていただいたことあるんですが、がっつりご一緒したのは初めてで、で僕の楽曲、ナードストラットという曲でベースを弾いていただいたりとかしたんですけど、みんなの前でっていうのは初めてで、しかも細野さんの曲を、やったり、マーチン・デニーの曲をやったりするという、のがですね、すごく楽しくて、そのライブが終わった後に細野さんに言われたんですね、未来をよろしくというふうに、言っていただいて、
それがですね、なんていうかもう返事ができなかったというか、もう胸がいっぱいすぎてですね、全然細野さんは多分ものすごい何気なく言ったんだと思うんですけど、僕20年以上の思いがあるんで、ちょっともううーってなってしまってですね、はいって返事するまでにすごい時間かかったんですけど、はいっていう、なんかそんな感じだったんですけど、なんかそういうのもあって、歌詞の内容をですね、なんていうか、続いていくという、そういう歌詞にしたいなと思いました。僕は細野さんにですね、目の前、そして遠い未来をですね、いつも照らしてもらっていた感覚があって、こんな面白い音楽があるよ。こういう音楽はもうできるんだよっていうのをですね、いつも照らしてもらって、そこに向かって行ったりとか、でもこれは俺が同じことをやってもいけないんだという、そういう道しるべ、さらにオリジナルでやりなよという、そういう道しるべまでも、細野さんがですね、立ててくれていたような感覚があって、いつも追いかけつつ、でも、絶対に一緒にはなってはいけないのだという、なんかそんな思いがずっとありまして、そういう意味も含めてですね、いろんな音楽というもの、そして人間というものの思いみたいなものがですね、ずっと続いていくんじゃないかなと。それは、例えば子供が生まれたりしてその子供に受け継がれるってこともあると思いますし、作品というものを生んでその作品を見て聞いて、全然関係のない知らない人たちがそれに影響されてまた受け継いでいくという、なんかそういう漠然とした思いではありましたが、そういう思いをですね歌詞に入れたいなと思ってこんな歌詞になりました。そして同時にリオの曲だったので、なんかその選手の皆さん、そして見てる人たちがですね、なんか心のこう奥の方からですね、こう元気になるような、奮い立つような、なんかそういう歌詞にしたいなと思いました。どうしても応援ソングっていうのはなんかこう、言葉が固まってきちゃうというか、定型の言葉にどうしてもなってきてしまうような感じがあって、そういう良い言葉っていうんですかね、良さげな言葉、そういうものを買うのではなく、やっぱりアスリートの皆様はですね、良き言葉が通用しない場所で勝負をしていると思うので、もっともっと根源の、心臓の下の方からですね、ぐーっとですね持ち上げるような、なんかそういう言葉が書けないかなと思って、こんな歌詞になりました。そしてですね、この曲なんかいろんな人の声というか、コーラス最後にいっぱいの人を入れたいなと思って、実はいろんな人に参加してもらってるんです。で、前半まで僕一人で歌ってるんですけど、後半はですね、僕の友達を呼びました。で、なんかよくあるじゃないですか、いろんな豪華メンバーが、友情参加みたいな感じでこうメイキングのカメラとかも入ってみんなで歌ってるみたいな。僕あんまりああいうの好きじゃなくて、好きじゃなくてっていうか別にいいんだけど、なんか自分がやるのはちょっと恥ずかしみがちょっとあって、僕好きなのは例えば昔の細野さんのアルバムとか大竹一さんのアルバムとか、すんごく何気ないコーラスなんだけど、クレジットを見ると大貫妙子って書いて、みたいな嘘みたいな、なんかもうそういうのが好きで、吉田美奈子とかマジっすかみたいな。で、それこそ、細野さんのアルバムとかに、コーラス山下達郎とか書いてあって、マジっすかみたいな、その何気なくそういうすごい人たちが参加してるっていうのがすごい好きで、そういうのやりたいなと思って、で、僕の友達にちょっと連絡して、本当にまあなんか友達って、音楽好きな友達っていう感じの人に声をかけました。で、ノーギャラでやってくれる人っていう。で、実際ノーギャラじゃないんだけど、ノーギャラでもいいよって言ってくれそうな人。そういう人に声をかけて、なので、いわゆるだからプレスリリースとかニュースとかにはしてないんですよ。わざと。なので、ちょっとここでね。まあでも、買ったら、CD 買ったらブックレットに書いてあるんで、せっかくなんでもうここでね、言いたいと思います。コーラス。かっこ友達っていう表記になってますが、まず、森三中の黒沢和子さん。本当に音楽大好きな方でね、収録の日も、そのコーラス収録の日、俺も一緒にコーラス一緒に参加して、みんなで歌ったんだけど、本当に楽しそうにやってくれて、めちゃくちゃシャイな方なんですけど、ブースに入ったら、もう急に、スイッチが入ったかのようにフレンドリーにな、もうそれまではもうずっと下向いて、司会室でずっと下向いてって、大丈夫ですかね、本当に楽しくやっていただければいいな、はい、みたいな感じだったのに、
あのブース入った瞬間にうおーみたいな感じになって楽しくコーラスしていただきました。そして、あ、続いて、あの、いつもね、ライブでキーボードやってもらってる桜田博隆さんに、あの、コーラスだけでちょっと来ていただいて、いつもありがとうと。それで、あの、みんなで練習ちょっとしようっていう時に、ピアノもちょっと弾いてもらって練習したりして、みんなでなんか合唱の練習してるみたいですごい楽しかったんですけど、ありがとう、桜田さん。いつもね、お世話になっております。そして続いて、大人計画の先輩、1年、2年ぐらい先輩かな、平岩神ちゃん、神さんに参加してもらって、あの人もね、音楽好きで、自分のバンドというか、ブラスバンド部とか組んでたりするんで、平岩さんに声かけようと思って、実は来てくれました。心よく歌っていただき、すごい楽しそうにしてくれてよかったです。ありがとうございます。そして、チャットモンチ福岡あきこちゃん、ね、あっこちゃん。もうね、前から友達なんですけど、こういう時に来てくれるかななんて声かけたら、あ、全然やるよって言って来てくれてですね、まあ、平岩さんとも仲いいので、すごいとても楽しくやってくれましたね。本当にありがとうございます。そして、いつもライフでね、お世話になってます、室剛さん。室さん。室さん音楽好きなんですけど、非常にあの、歌の、あの、技量に対して非常に不安があってたんですけど、いや、好きならいいんですと。全然いいんですよ、ということで、来ていただきましてね、忙しいのにありがとうございます。楽しかったなぁ、本当に。で、あの、手拍子とかもね、みんなでやってもらったんですけど、こういうのいいですね、やっぱり。みんなでやるの。そして続いて、いつもお世話になっております。レイザーラモン RG さん。ありがとうございます。いつもお世話になっております、本当に。昔から。ライブでもね、お世話になってますが。RG さんだけはですね、あの、すべてファルセットで参加してない。すごい声高いのよ、RG さん。命を続けってやってくれて、なんて歌心のある。本当にあの人、本当に音楽好きな方なんで、ねえ、もう、だからなんて言えばいいんでしょう。音楽好きな人と、音楽家でも、音楽、ミュージシャンでも音楽好きじゃない人っているんですよ。本当に。結構いるんですよ。だから、そんな中で芸人さんとか違う職業の中の方で本当にこの人音楽好きなんだろうなって人ってやっぱ会えばすぐわかるという。で、そういう人、むしろそういう人に参加してもらいたいという、なんかそんな気持ちでまた参加していただきました。ありがとうございます。そして最後、鷲崎武さん。この方も本当にね、音楽好きな方で、主にですね、文化放送の方で、パーソナリティやられている方なんですけど、数年前に、お仕事でご一緒してから、あの、お友達になりまして、たまに連絡いただいたりとかして飲みに行こうなんつって。で、一緒に行ったり。で、僕からも、なんか寂しいなって思った時に連絡してですね、今日ちょっとどうですかなんつって。あ、じゃあ飲みに行きましょう、なんつって。で、もう僕お酒飲めないですけど、鷲崎さんお酒飲んで。で、あの、お互いのですね、iPod で好きな曲を聴かせ合うという、そういうなんか中学生みたいな、高校生の時によくやったあの感じ。これいい曲なんだよ、聴いてよ、みたいな。なんかそんなやりとりをね、よくやってます。で、そんな中、あの、鷲崎さんもですね、CD 出されたりしてるんですけど、本当に音楽好きなんですよ。もう本当に音楽愛に溢れた方で、その様子というか、いつも見ててですね、本当に素敵だなということで、今回またお願いしたら、やりますよ、なんて言ってくれて、本当に楽しそうに、コーラス参加していただきました。ありがとうございます。さあ、そんなメンバーでですね、コーラス最後の方に参加していただいてるんですけど、ぜひ CD 買ってじっくり聴いてください。とっても、素晴らしい曲になったと思います。ぜひ、星野源のコンティニューズ収録されている、9枚目のシングル。もう本日、フラゲ日でございます。シングル、恋。ね。こんな曲たちをですね、すべて引っ張っていってくれるような強い曲。そういう曲を書きたいと思って、恋という曲ができましたので、ぜひ全曲おすすめでございます。何卒よろしくお願いいたします。